でしょうか。多分ね、これ西鉄ですよ。西鉄沿線の高架工事。いじりから向こう雑所の熊からどこまでだっけ。駅を高架するみたいです。多分あれがね、新駅だね、上にあるのが。この辺あんまり通らんからキャンプ9回目。ちょっと梅雨、6月の18日土曜日です。梅雨入りしましたね、福岡で。京都明日かな、ちょっと梅雨の谷間、雨降ってません。今日は暑かったです。夏日です。ほんと暑かった。でそこを狙って、今日はキャンプに行きます。どうかな、多分ようこそ Welcome back。 さあ来ちゃった。どすこい。はい、じゃあ今日もよろしく。すごいね、なんかブランコみたいなの作ってる。さあ行きましょう。さあ行くぜアクロ、頑張れー。ここいいよね、景色がいいよ。なんかね、福岡タワーも見えたわ今。おー、少ないかも。いいかも少ないかも。到着。めっちゃね、とりあえず設営終わった。すっごい時間かかった。岩盤が硬い。ここびっくりしたけどね、景色はいいよ。素敵だね。いろいろとやね。よし、とりあえずびっくりしたわ。ほんとつくんかなこれ。
暑い。8時前めっちゃ暑いです今日はちょっと玄風館風焼肉をしようかなと思ってます。ちょっとねいいとこやけど、ちょっと岩盤がね硬くてテントの設営にえらい手間かかった。びっくりした。めっちゃびっくりしたよ。1時間ぐらいかかったかもしれない。韓国産の唐辛子パウダーと粗挽きかなとごま油と砂糖っていうか、今日はねメープルシロップでね、さっきさちょっともう今日暑いかなと思ってさ、もう今日のちょっと軽めのご飯は、最初のご飯はトマトなのよ。トマトと何合わせると思う？ヒビチスパイス。めっちゃうまい。やっぱね、ヒノキがいい香りするね。するぜ。よし、じゃあちょっと今からご飯を行こうかな。じゃあすごいよ。目の前はホタル。めっちゃホタル飛ぶよ。すごいわこれ。見えへんな多分。ええな。ご飯がね炊けたんですよ。ほら見えへん。めっちゃ炊けとる。いい感じ。ほら、あ、最高じゃない。いただきます。いい。ちょっとお肉いってみようか。やべ、いい香りしてきた。たまらんな。久しぶりやな。やべ、完璧。玄風。はい、来ました。キャンプで玄風館。たまらんねこれ。唐辛子の香りが最高でござる。うわ、ちょっと香り最高。たまらんねこれ。ちょっといただきます。なんだ豚バラ。あ、うわ。うまい。感謝しかねえな。でもさ食ってないんだけど、生きてるかな。
前にホタル、焚き火、牛肉、豚肉、鶏肉、ご飯。感謝しかねえやろこれ。最高やないか。暑いね。キャンプ始めてさ、よかったと思うよ。すごい。ホタルです。こんな近くにいる。
あっちもうこれめっちゃ熱いなと。